強欲の者よ、いざ勝負。ファーストクローズリバイド。こっちだ。けよつくしちゅ逃がすちゅけよトータルスライド。ほらほらやるな。やったどうアシミレーション。まだまだ俺ビブリーパー。まだまだよ。トータルスライド。ほら俺トータルスライド。アシミレーション。まだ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 何やったビブリーパー。俺だ合わせるかい。エイムオープニング。やるなこっちだ。ダブル分離じっと甘くない。運が悪いのはお互い。セカンドクローズリバイド。ビブリーパー。こっちだ。謝ってくれ。それで自由にだな。追いつつやるな。今のは惜しかったな。その程度か。ウィナーサードクローズリバイド。今のはシミュレーション。シミュレーション。こっちだ。私ライド。どう私ライド。やるな。どう私ライド。こっちだ。ビブリーパー。こっちだ。受けよう。じっと甘く見せる。つけよりそれで。やるな。これだ。シミュレーション。こっちだ。ブレイクダウン。強すぎるって。ウィナーゴルゴン。どうしたたたえなさい風が騒がしいなこの私を。ファーストクローズリバイド。こっちだ。キュッ逃がさないわ。こっちこっちだ。これ伝わ怖いわ。キュッ強いわ。もう上手。回しなさいしなさい。どうあるライド。もったいない。ほらよ。回し強いわ。回しなさい。ビブリーパー。回しなさい。今のはごめんなさい。キュッじっと甘く見せる。足元がおるすか。やるな。足元がほら俺トータルスライド。シミュレーション。もったいない。どう調子に乗っちゃって。スライド。ほら合わせるかい。運が悪いのはお互い様。ゴルゴンセカンドクローズリバイド。お上手。じっと甘く。もったいこういうのはシミュレーション。もったいない。行きなさい。行きなさい。刺しなさい。ブレイクダウン。強すぎるって。ウィナーゴルゴン。あ強欲の者よ、済みそうだ。いざ勝負。ファーストクローズリバイド。ちょいとこちら私ライド。こちらビブリーパー。まだまだトータルスライド。こちら足元が遅れないな。トータルスライド。こちらビブリーパー。やるな。これ使ってなくした。こちら
カンドクローズディバイドサードクローズディバイドウィナー遠軌道拳を交え理解したであろう。強欲の者よ、いざ勝負。ファーストクローズディバイドクリムリーパーこちら足元が落ちたぜ。強さの深くこちら任せてけよ。やるなフロントアルスライドエイムオーバーエイミーと見えたオタシキライド合わせるかい。そこだ逃がさん、そこだ逃がさん。スライドじーっとアップ今のは足元が下ろしたぜ。ほらよオタルスライドこちらこちらセカンドクローズディバイドオタルスライドこちらクリムリーパー。オタルスライドスピーレーションオタルスライド足元が落ちてるな。オタルスライドまくしたてるんだ今のはよせウィナー遠軌道常識の束縛から放たれ強欲の者よ、いざ勝負。ファーストクローズディバイドこちらこちらオタルスライドクリムリーパー飛べこちらオタルスライドクリムリーパーこちらこちら
今のは惜しい。足元が軽な。セカンドフローリバイド。足元がおるぞ。足元がおるすだぜ。足元がおるすだぜ。今のはこっちだ。ウィナー電気道。我が一撃は爪切りの人たち千の身を